災害時に情報共有をスムーズにするために地域独自のスマホアプリを作った防災会があるんだって。420戸の一戸建てで構成される習志野市の元大久保ホームタウン自治会。支援が必要な高齢者が多いため地域で住民を守る自主防災会の取り組みは消防庁からも高く評価されています。 IT の専門家である防災会長を中心に情報共有するスマホアプリ防災トークを5年前に開発しました。以前から IT を活用してメールイングリストとかそれから掲示板を使って防災活動に活かしてたんですが、やはり IT の専門家がいないとなかなかできないという仕組みになってました。そこでどなたでも高齢者でも使えるような防災アプリをということで、こういった地域向けの防災アプリを作ろうと思ったのがきっかけになっています。画面が見やすくて使いやすそうだね。安否確認や被災マップなどいろいろな機能があるけれど、一斉招集って何だろう。この機能は災害時の対応にあたる防災会の中心メンバーを一斉に呼びかけ、被害状況をすぐ知ることができます。災害時にですね、全員が同じことができない、誰かがどうするかを判断して動かないと地域っていうのはなかなか動かないと考えておりまして、中心メンバーに対して一斉招集をかけることによって誰が来てくれるかだけではなくて誰が来れないかも分かりますので、その被災時のいわゆる戦力が把握できるというのが一番大きいです。この防災トークは音声の文字変換機能や画像送信機能もあり、被災状況をいち早く共有できます。同じ自治会内でも遠く離れたところ状況が分かるので、火災だった場合そっち方面に逃げなくていいわけですね。パニックになりやすい災害時に地域を守るアプリがあると安心するね。災害時は地域内でスムーズに情報共有することが重要。機動力のある防災メンバーを動かす仕組みを作ってみよう。